今日は初めてこのお昼頃にね食べに来ました。地元のレストランです。結構にぎわってます。来ました。いつもよりちょっと高いの選んだんですけど、全然違いが分かりません。牛肉の質がねいいのかなと思います。めちゃくちゃね混んできてます。今すごい人の量。お肉柔らかいかも。牛ヒレ肉、肉は確かにうまい。確かに肉の質がいつもよりちょっといい気がする。合わせて1300円ですね。牛肉本当美味しい。